スです。もういつも何の大事なアイツな YK 助ですが、はい、まあ、今日アメリカのオールスター、勝ち負け取り込んでいて、まあ、ナショナルズ側ですね、大谷翔平や、今永選手、日本人選手も助っ人として行ってますので、はい、まあ、しっかりと、ホームラン打って、3対0まで行って、まあ、この辺のところも、天気の台風の発生数を抑え込んでる話とか、あんまり被害が出てない話とか、まあ、その辺のところでそういうような形になるようになってるんですけども、はい、その後、晴れ山線に、改造マフラーつけた車が来たんですよ。でそれ、通報しなかったからなのか、はい、まあ、普通に考えてもエネルギーの残存量問題が国連でも、第一優先事項ですので、はい、まあ、ニュース見てもらったら分かると思いますけど、2019年代比で、35年には化石燃料、ガスとかフランコも含めて、65% の削減目標にしてますから、はい、その日本人がその改造マフラーで春山聖子に挑発行為をしに来たと。で、それをいつまでやっても、まあ、放置しているというのもまずいんですの で、まあ、それ得点が9、3点差つけられて逆に負けてるんですよ。でこれは今の電波のコンピューター社会 の、 頭の中の行き先とかで、制御されてしまっている部分があるんですね。で、まあ、何が悪いかといったら、その改造マフラーを持ってた人間が悪いということになってきますので、もうそいつら何回も同じことをしてるから、もう車取り上げましょう。駐禁何回もしてたら車差し押さえれるじゃないですか。それと同じでもう取り上げましょう。もうそうしなかったら気にないですよ。あと晴れ山整骨院もずっとオープンさせていたら、やっぱり警察官の人たち、有馬警察署の人たちも問題あるっていうことになります。日本の神戸地方裁判所とかそういったところに問題があるということにやっぱりなります。これは世界的に見て、世界も分かってますから、情報届いてますから、世界中みんながやる気なくすのか、やる気っていうのはその法廷で戦う闘争の場ですから、法律六法全書を見てもらったら分かる通り、その戦う意味合いはね、そのエネルギーの残存量問題に向かって自動車の、ガソリンの生産停止だとか、そういったところで頑張ってみんなで戦って、本当はもう電車バスとこで、みんなどこでも行けますから、いろんなところの河川撮影しに行って、もう私の率直な感想なんですけど、もう、これだけ鉄道マーケットが終わってるのに、なぜ車をこんなに販売したんだと、あと、なぜ高速道路をこんなに作ってるんだと、だ建築業界もメタンガス通知上、いつまでても作らないで、ただただ解体してる、例えば、岡和駅前の、三井住友銀行の藤原大臣、もうあそこもともと三井住友系もエロ業界側の人間と組んでいて問題だらけのところでしたけども、そこを抜いた後メタン抽出所を作ったらよかったんですよ。生ゴミのそこから作れますから。神戸市ホテルフルーツラーパークでワインを作る工程で蒸留発酵という発酵蒸留というものがありますけども、あそこまで行くとバイオエタノールなんですよ。で何でもできるんです。草からでも作れるんですよ。それをそこまで、1998年、神戸市ホテルフルーツラーパークで世界中のその後政府上層部に登られる方たちと、その時の政府上層部の人たち、日本側も世界も含めて集まっていて、そこまで話してるのに、何にも進めてこなかったって、ここは大きな問題なんですよ。エネルギーの残存問題について。やっぱりこの話をちょっと言いにくいですけども、もうはっきり言っておきます。言っといた方がいいと思いますから、やっぱり賃金格差、公務員の人たちと比べて、公務員の人たちが許可とか出したりとかして物事を進めているのに、もうもちろんこれは議員さん、国会議員とか知事、市長とか大きな立場の人ほど責任に持ってもらわなきゃ困るんですけども、その辺のところで、なぜそれを全然僕のホームページでも公開しているのに進めようとしないのかっていうところです。だから仕事してる気分になりすぎてるんですよ。エネルギーの残存量問題に自分でみんな仕事できてなかったら、その仕事できてないんですよ。20億人の命がかかってるんですか。裁判で法廷でも考えたら20億人の命がかかってる案件が一番上ですよ。でこれはまあ怒って言ってるんじゃなくて、ある程度の口調で言わなかったらやっぱり ね、あんまりな言い方してたら誤解されますから、やっぱりこういうしっかりした言い方をしておかなきゃならないというふうに言ってるんですけど、僕もねあれこれも怒ったら怒ったで、その競馬の世界だったら落馬とか発生してますから、もう僕の立場もちょっと考えてくださいよという部分あります、ね。まあまあ改造マフラーの件についてはもうすでに何回もしに来てる連中だから、もう本当に車取り上げた方がいいですよ。はい、はい、できんですか、オーナー。それは何とも私が返事できることじゃないからね。まあ調べてみないとわからないですよね、それは。まあけどもう高級
転車正直乗れるのって銀の家系とかその娘息子じゃなかったら無理だと思いますよ。本当にどう考えても、それがまあ公務員、まあ、若い頃から公務員として勤めていて、まあ、若いうちに結婚できて、で所得税の控除でうまく家のローン返せてっていうような人じゃなかったら、高級車、そんなスポーツカー、もともと早いなんて400万円以上するじゃないですか。で、それまた改造したりしてるからお金かけてるでしょ。まあ、人間はまず手出せないですね。まあ、その辺、まあ、これあんまり言いたくないんですが、海外側なのか何なのか、お金の流れとか、それ、やっぱり衝動原理でいろいろつながってますから、スポンサーがついたりとかいろいろあるから、その辺のところまで本当はもう、全力で調べた方がいろんなことはっきり分かっていいと思いますよ。はい、まあ一応これ、また僕の、YouTube の方でも公開させていただきますね。まあ、その方向性も多分世界中動いてくれると思いますんで、インターポールを参加として。はい、というわけで、長々とご清聴ありがとうございました。はいはい、とあとちょっと後から気づいたことで、やっぱり今外資がだいぶ前から日本の会社の株買ってるんですよ。新ニーサができて、非課税の枠は270万円まで枠は広がって、で、それ課税何年経過しても、もう課税されないという形なんですね、新ニーサって。だから先ほど僕が言ったことってまた外れじゃないんですよ。そのすごく円安になって2年ぐらい前に、そこから、まあ、海外の人から見たらその極端に円安になってるわけですから、為替相場1ドル105円から110円ぐらいの間の頃がいきなり150円台になったわけですから、まあ極端な話、株が暴落して、まあ、今が買い時だみたいな形にどうしても見えてしまうんですよ。でいろいろ購入した後じゃあどうかっていうことを考えていきますと、まあそういうところからの、同じ日本人でもそういうふうなところからのお金の流れとか云々とかあるかもしれませんから、まあそれだけじゃなくてね、もう昔もそうだったんですよ。暴走族とかも含めて、ああいうその改造マフラー関係の車、暴走族とか、僕は20歳ぐらいの頃にも一斉に日本中の警察官とか、まあスポーツ界からその準警察官みたいな形で、取り締まりに回った人たちとかいっぱいいたはずなんですよ。日本中で大分捕まえて車両を押収したはずなんですよ。だからそれと同じですから、ちょっとそこを世界中の方たちにちょっとご協力をお願いしたいところですね。やっぱりこれは真相だと思いますよ。防災、台風の数を、抑え込んでる。で、実際それは効果的に現れていると。で、まあ、日本でもエネルギーの残存量問題について、曇りの日を、多くして、雨の日とかを、7月、8月とですね、9月を、目標にして取り組んでいて、今、7月、かなり結果出ています。で、まあ、エアコンをそれで、まあ、あんまり使用されなくなって、あんまりその電気を使われなくなって、エネルギーの残存量問題的にはかなり対応してるんですよ、私の方としては。だからこの特典絶対私の特典なんですけども、これね、今日ももちろんまだオールスターなんか朝、日本時間の朝9時からでしたから、それはもう今日まだ遊んでないですよ。まあ、それ努力してる人間からしたらね、いや楽しすぎでしょって。暴走族関係の車で春山整骨院に乗りつけて、それで得点逆転する、いやダメでしょうと。でこれはなぜかっていうと、日本人が日本人をしっかりと取り締まって対応しなきゃなんないのに、日本人が大谷翔平とか今永選手は選ばれてましたけども、助っ人として行ってるわけなんですよ。話逆になってしまうわけじゃないですか。日本人がちゃんとしてないっていうことになってますから、春山整骨院に来られた。だってテレビで音声とか拾ってるんですもん。音。僕の喋ってる声じゃなくて音。あ、来たなって分かるから。
カメラワークとかでも見ていて分からんですよ。アメリカンリーグの選手をやたらと映すように変わったなとか。頭の行き先とかうまく送れなかったり、僕の頭の中、それはいいけど、飽きて抑え込みますよ。最初の方を0点に抑えてたじゃないですか。それと同じです。けどそれ遮断されるんですよ。で、誰が悪かったかって、日本人が悪かったんですよ。多分運転手日本人だと思います。これでもし外国人乗ってたらえらいことになりますよ。まあ国際的な問題とかじゃなくて、その乗ってる人間がね、お前ちょっとしていいことと悪いことあるやろうと。もう車の応酬だけで話進むと思ってんのって、お前ちょっとどこの会社やねんと、どういう人間関係やねんと、どういうつながりやねんと、でそこの株はどうなってると、どれだけ海外のお金流れ込んできてると、アメリカカラーはどんなもんやと、でアメリカンリーグのスポンサーとか見られた時に、それはもう疑われる時は疑われますよ。ナショナルリーグも両方もう話むちゃくちゃややこしくなる。エネルギーの残存量問題が重要だって言ってるんだから、車なんか乗らなかったらいいんですよ。電車バス等で来れるところなんだから。だから僕は今強く言ってるのは、まあ怒らないようにして今頑張って努めて言ってるんですけども、先ほど言いましたけども、そのまあプロ野球で言ったらデッドボールだとか、あとまあ競馬界で言ったら落馬とか発生して、実際大怪我された方とか、多分昔お亡くなりになられた方とか本当にいらっしゃったと思うんですね。まあ競馬のことあんまり詳しくない方にご説明しますけども、馬って軽い馬でも400キロ軽く超えるんですよ。大きい馬って500キロ超えるんですよ。そんな馬に後ろから踏まれたらどうなるかぐらい分かるでしょ。内臓破裂それはするでしょ。顔踏まれたら顔面陥没ぐしゃってなりますよ。それは死にますよ。だから僕を絶対怒らせてはならないっていう、そのそこに根性があるかないかなんですよ。淡井さんの前なんかでヘラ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 笑ってきちゃダメだなっていう、そういう男としての気構えとか根性があるかどうか。女性にしてもそうですよ。もうね、もう高校生ぐらいになったら社会に出て働けるんだから、それぐらいの年齢になってヘラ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 笑ってたらダメですよ。あの人に対しての侮辱行為がひどすぎると、まず集団で笑ってきようと、あの人いつも一人やでと、あの人今まで人に殴られたりとか大怪我させられてるよって、していいことと悪いことあるでしょって。とまあこういうわけですね。まあちょっとまあ、メジャーリーグの方たちやその関係者の方たちには申し訳ないんですけども、これやっぱりそういうところまでしっかりと物事を見なかったらしっかりとした社会作ることできませんので、今選手を疑ってるんじゃないですよ、日本人を疑ってるんですよ。春山整骨院を軸にしてエロ業界含めて金稼ぎしていた人間が金融関係の中にも日本の旧三大財閥の中とかに紛れ込んで働いていたり、で黒服着せてその女とか働かせて銀行のお金の貸し出し口とか、もうみんな引いてしまうような話だと思うんですけども、それ実際にあったんですよ。キャバクラで働いていた人間、黒着せて老人男性に胸揉ませたりしてるんですよ。まあ、そういうちょっと本当の話がありますので、まあ何でも淡井圭介の良いところは裁判所は真実が全てなんですけども、一般の世界でも真実を自分が知ってる限りしっかりと言う、これ怖がっちゃ言えなくなるんですよ。相手が大企業で警察官と組んでる部分もある、今まで淡井圭介を警察官と組んでいたのか、警察官の現場の人間をうまく誘導して淡井圭介を精神病院に入れていた、でそれでなかったことにしようとしていた、バレたらもう終わり、三井住友銀行の藤原大支店今解体作業なんだけども、本当はそこは中空にしてメタンガス抽出所にしなきゃならない、まだ淡井圭介の指示に従わない、建物解体するっていうことは建築業界で組んで
税金使って金稼ぎしてる。どこもかしこも税金混じり。雇用上税金だけじゃないですか。最低賃金法のその引き上げた分、各企業に最大600万円までの支給がありますから。メタンガスの抽出所を作らなきゃダメよって言ってるんだから、それ以外のことしちゃダメなんですよ。立派な建物を解体したら絶対作っちゃならない建物とかはもう工事の途中でやめさせたりとかしてますけども、もう数が多すぎる。あの対応しなきゃならないところが多すぎるのと、あとこの辺だけ変になってる。淡井圭介の指示が全く受け入れない連中が多すぎる。知事でも無理よ。淡井圭介の方が世界に対して貢献してきた度合い大きいですから、その辺の知事は、淡井圭介はあの国会でも認められていますから、大臣と同格でいいと。大臣と同格者は知事です。それとあとは大きな会社の社長さんの集まりの会長さんだけです。だからちょっとはちょっと昨日今日大臣になったような人間で、世界に対してものすごい、貢献をしてきた人間じゃなかったら、淡井圭介と同じぐらいいませんよ、そんな人。ちょっとまあ、 あのメジャーリーガーの人たちにはちょっとね、せっかくのオールスターという野球界のお祭りを、観客の人たちとかはすごいプレーを見て、楽しむ場を、ちょっとまたこういう話が混ざって、気分を害される方たちには本当に申し訳ないんですけども、油断してたら悪党側の勢力はなんぼでも悪いことしますから、なんぼでも本当にいくらでも本当に悪党行為で金稼ぎしますから。淡井圭介に対して嫌がらせをしてきて、多分そいつらはエロ業界で組んでいて、今まで淡井圭介に潰されてきたから、それで淡井圭介もうそういう 方向性かもしれません。金稼ぎじゃなくて、淡井圭介にただただ嫌な思いさせて金稼ぎをしたかった、もしくはただただ 嫌がらせをして喜んでる連中かもしれません。もうその可能性の方が高い。春山整骨院の場合は仕事中に笑ってる人が多すぎる。あと客として来ていて、今まで散々喧嘩を売るようなこと言ってきたりとか、調子乗ってた人間多すぎる。全員敬語じゃないとおかしい。ちょっとやそっと年齢が上の人間では、淡井圭介には絶対敬語じゃなきゃならない。かけてきた迷惑の度合いの規模は、全員刑務所行ってもおかしくない。集団犯罪だから、非残虐的な行為、非人道的な行為、非人道的な残虐な行為です、言い間違えました、訂正、先ほどの内容です。に関する条約違反です。他にも違反している法律、類犯加重と併合罪でもものすごい数になりますよ。1年間365日あるんですから。でそれで損失したお金、こっちだってそれでね、勝ち負けで、ある程度、金一封とかかき集めて、いろんな業界、ありとあらゆる業界から、それで河川水門開閉式弾発電をとにかく作って、発電してで利益出るっていうところを、結果出さなかったら株なんか誰も買わないんですから。いつ紙切れになってもおかしくないんですから。株なんてものは今まで何回も紙切れになってるんですから。投資した人が泣きを見た話なんか今までいっぱいあるんですから。営業妨害、春山整骨院の方が金額大きいよ、はっきり言って。淡井圭介の事業を妨害してたっていうことは、もし河川水門開閉式弾発電とかがもう26年前から始めていて、今もう出来上がっていると想定したら、十何年間足引っ張ってたことになるから、1年間の損失超超えてるよ。ビル・ゲイツさんと収入本当に並ぶから、それ世界中に敷設していたら、バイデン価格の 2.5% が個人の権利ものだから、払えんよ、そんな人間この世にいないよ。まあ今は長者番付1位アマゾンさんのジョン・ベゾフさんだったと思いますけど、名前言い間違えてたらごめんなさい。まあ今はアマゾンさんですけど、もともとはマイクロソフトのコンピューター社会の特許、いろんな特許を持ってたビル・ゲイツさんですよ。そんなことぐらいみんな知ってたでしょ。
10年以上長者番付世界ナンバーワンですよ。もう約10年ほど。もうちょっと話し始めたら長くなるのでもうこれぐらいにしておきます。以上です。